天気違うな。やばっ。4区ですか。シャッキーン豆マサです。どうも、今日は久々の撮影に来ました。今日はですね、渓流釣り山奥に来てます。トトさん、今日は何が釣れるんですか？今日はヤマメ。ヤマメで、今日の仕掛けがカルタッカとアブ、何これ、ガルシア。と仕掛けの風は琉球の三パン、いや、三八。三八琉球の三八。ということで行ってみましょう。ちょうど、はい、竿。うわ、すげえ。フロアチェンジ釣れた。来るんじゃないの？見えた。キラッてしたやつ？赤よりね、赤よりこの赤にね。そのルアー変えても来ないの？
梶村さん何が釣れるんですか？クジラ。クジラ？クジあ？ラ。スピナーじゃないの？これでいってみましょう。あ、虫見つけたよ。ほら。お、すげえ。どうじゃん。餌見つければ。絶対来るよこれ。なんかマスバリやな、マスバリ。このカギロでっかい。めっちゃでかい。今いるの？何これ？カギロ。見して。カギロ。これをヒロも食べてん。これオロチに入れた食べるものである。食べてねカギロの幼虫。これヘビトンボの幼虫だよ。寒っ。絶対来るやろこれ。これ何？岩の下にいたの？そう。これねもう一匹いたの。動きはそんな速くないわけ？結構ね流れに乗ったら速い。めっちゃ。で岩の中に入ったって思ったからそれを取った。よしやろう。これはこれは絶対にその前ここ。いる。来た。あ！来た！よっしゃ！めっちゃ綺麗じゃん。見してん。やばこれ。見してん。釣りました。よヒロム綺麗にこう持ってみてん。しじゃあ持ってみるぞ。超綺麗じゃん。待って、でかくな。うわ、綺麗。どうするこれ？ヤマメ。逃がそうか。食べないの？入れ物はな。車にある。ヒロムこう見して。また入れるものある。手で持ってきたな。池に突っ込む。竹に突っ込む。そっちのジーパンにポッケに入れる。待って。木のさ、あれにこう入れれば。これに。すげえ、めっちゃ綺麗やん。よし。やばこれ。俺のやめ。